皆さんこんにちは。私は関谷と言います。これから、効果音モノマネ、切る音、やりたいと思います。切る音でもいろんな音がありますけども、まずは、髪を切る音。ハサミを使って、髪の毛を切る音。包丁を使ってキャベツを切る音。ノコギリで木を切る音。以上、切る音シリーズ4パターンでした。